はい、皆さん、こんにちは。鈴木よしかずです。それでは今日第5章ですね。双平衡と状態図を言ってみましょう。はい。で、第4章では、セラミックスの結晶構造について詳しく学んだが、どのような温度、圧力、組成で目的の物質が得られるかという点にはほとんど触れてきませんでした。本章では、相と熱力学的平衡という概念を学び、平衡状態における相律、さらに、温度、圧力、組成をパラメーターとする平衡状態図を理解することを目指しています。では、5.1ですね。相平衡と相律。5.1.1。相と成分、均一系、不均一系。まず、用語を整理しておきたいと思います。相、フェーズとは、明確な物理的境界により、他と区別される物質系の均一な部分と定義され、それらが気体、液体、固体の状態であるのに応じて、気相、ガスフェーズ、液相、リキッドフェーズ、固相、ソリッドフェーズと呼ばれています。物質系の各相の組成、コンポジションを表す基準となる物質を成分、コンポーネント、あるいは独立成分と呼びます。成分には必要十分な最小数の元素、また化合物が選ばれています。同一の層からなる系を均一系、ホモジーニアスシステムと言います。一方、2種以上の層が共存する系を不均一系、ヘテロジーニアスシステムと言います。複数の層が共存する場合には、層と層の間に界面、インターフェース、あるいはバウンダリが存在します。例えば、液体状態の水とエタノールは完全に混じり合うので、これらを十分混合した液体は2成分であるが、1つの液相、すなわち均一系として扱われます。また、液体の水と固体の水、氷が共存している場合は、この K を構成している成分は H2O のみの1成分であるが、液相と固相の2層、すなわち不均一系として扱われます。宝石のルビーは、アルミナとクロミアという2つの成分が完全に混じり合った1つの個層、均一系です。異なる物質が互いに均一に溶け合った個層は固有体、ソリッドソリューションと呼ばれ、ルビーはアルミナクロミア系の固有体であるというように記述されます。一方、成分が1つの固体であっても複数の層が存在する場合、例えばチタニア粉末にルチル層とアナターゼ層が含まれる場合など、挙手的には均質な材料と振る舞ったとしても、物理的性質や化学的性質が異なる別々の層が共存しているので、これは不均一系です。次、5.1.2ですね。相平衡と相律。均一系であっても不均一系であっても、層の状態を考える上で非常に重要なのが、その系が平衡状態、イクイリブリウムステイトにあるかどうかです。もともと平衡とは、バランスが取れて釣り合っていることを指す一般的な用語であるが、相についての平衡を考える場合は、熱力学的平衡、サーモダイナミックイクイリブリウム、すなわち、K が熱的、力学的、化学的に平衡である状態を指していると考えてよいです。端的に言えば、0度での水と氷のように、K の性質が時間によって変化せず、K の環境を少し変化させてから元に戻しても同じ状態が得られるのが平衡状態です。逆に、K が熱的、力学的、化学的のいずれかで平衡ではない場合は、非平衡状態、ノンイクイリブリウムステイトと呼ばれます。室温での水と氷は、時間の経過とともに氷が溶けていくので、非平衡状態です。不均一系、2つ以上の層が共存する系で、複数の層が熱力学的平衡にあることを相平衡、フェーズイクイリブリウムというふうに言います。さっきの例では、0度の水と氷には相平衡が成立しているということができます。不均一系が平衡状態になるとき、K の中で共存できる層の数 P と、独立成分の数 C、自由度、degree of freedom F、 すなわち
平行にある層の数に影響を与えずに独立に変換える視鏡変数、インテンシブバリアブルの数の間には自式が成り立ちます。これ大事な式ですよ。自由度 F イコール C たす2引く P。この関係を創立フェーズルール、あるいは発見者の名前を関してギブスの創立、ギブスフェーズルールと言います。ここで視鏡変数とは、K の体積または質量に依存しない状態変数のことを言い、ここでは温度、圧力、組成、濃度のことです。なお、不均一系が平衡状態にあるとき、例えば CaCO3 の固体、炭酸カルシウムですね、は、カルシア、CaO の固体と CO2 のガス、まあ、こういう平衡があると。このような平衡反応が含まれていれば、成分は独立変数ではないので、P を平衡反応式の数だけ、この例では1だけ減らして考える必要があります。不均一系が平衡状態にあり、さらに凝縮系、個層と液層のみである場合には、圧力変化が K の平衡状態にほとんど影響を与えないことから、自由度が一つ減り、自式が成り立ちます。自由度、凝縮系、これは F イコール C たす1引く P ということで、この式と比べると、ここの数が1個減ってますよね。はい、5.2 です。一成分系状態図。平衡状態で存在する物質の相関係を、温度、圧力、組成、濃度を座標軸として表した図形のことを相平衡状態図、エクイリビリウムステートフェーズダイアグラムと呼び、平衡状態図、あるいは単に状態図や相図とも呼ばれます。状態図には1成分系、2成分系、3成分系、あるいはそれ以上の多成分系があります。セラミックス分野で最も広く活用されているのは2成分系の状態図ですが、まずは順を追って一成分系から見ていきましょう。一成分系 C イコール1の場合、例えば純粋な水では自由度は F イコール3引く P となります。層が1つの時、例えば K に存在するのが水蒸気だけであれば、K の自由度は2となります。温度と圧力の2つの視鏡変数が可変となります。層が2つの時、例えば K に存在するのが水蒸気と水であれば、K の自由度は1となり、温度を決めれば圧力が決まります。あるいは、圧力を決めれば温度が決まるということになります。水の沸点、ボイリングポイントでは、まさにこの状態にあり、例えば圧力を大気圧、1アトムイコール101325パスカルとすれば、沸点は100度となります。層が3つの時、すなわち K に存在するのが水蒸気と水と氷であれば、K の自由度は0となり、温度も圧力も固定、温度が 0.01 度、イコール 273.16K、圧力が 611.657 プラスマイナス 0.010 パスカル、約 0.006 アトムというふうになります。このように、ある物質の3つの層が共存して平衡状態になるとき、固定された温度と圧力で指定される点のことを30点、トリプルポイントというふうに呼びます。ここはトリプルポイントですね。一成分系の場合は、K の自由度が最大2であることから、横軸を温度 T、縦軸を圧力 P として、2次元平面上に一成分系状態図を書くことができると。で、図 5.1 に水の一成分系状態図を示します。水蒸気、水、あるいは氷の領域は、それぞれ自由度が2、すなわち平衡状態を保ったまま温度及び圧力は可変です。蒸気圧曲線、融解曲線、昇華曲線では、層と層の間での状態変化、すなわち層転移、フェーズトランジションが生じます。これらの線上での自由度はそれぞれ1ですね。で、温度を決めると圧力が、圧力を決まると温度が決まります。で、また先に説明したように、30点の自由度は0であると。
で蒸気圧曲線の終点には臨界点、クリティカルポイントが存在し、これ以上の温度と圧力では気体と液体の区別がつかなくなる超臨界流体。クリティカルフルイド、スーパークリティカルフルイドという状態になります。臨界点では成分数が1、層の数が3、超臨界流体、臨界気体、臨界液体の3層と考えれば重要度は0となり、層率と整合することがわかります。で、先ほどの図に戻りまして、ちょうどこういう線の上が自由度が1ということになります。温度を決めれば圧力が決まるということですね。で、30点では自由度は0と。で、こういう、領域では自由度が2ですね。で、ここ臨界点では自由度が0ということで、この点は決まってますということなわけですね。で、身近な水の例がおおむね理解できたところで、次に代表的な無機材料である SiO2 について見てみましょう。図5点には SiO2 の1成分系状態図です。高圧層が含まれる状態図では、横軸は圧力にとることも多いですが、この図では水の場合と同様に、横軸に温度、縦軸に圧力が取られています。で、横軸は大気圧 0.1 メガパスカルに相当し、大気圧下では室温安定層は α 石英、α クォーツであり、573度まで安定です。573度から870度では β 石英、β クォーツが、870度から1470度では β トリジマイト、β トリディマイトが、あと1470度から1705度では β クリストバライト、β クリストバライトがそれぞれ安定な個層となります。で、この図から純粋な SiO2 を大気圧下で融解するには約1705度以上の高温が必要であることがわかります。こういうやつですね。α 石英、β 石英、β トリジマイト、β クリストバライト。で、ここで融点があって、溶融シリカがありますと。で、高圧層にはコーサイトとかステショバイトというのがあるということがわかります。で、また高圧層としてはコーサイトやステショバイトがあり、さらに高圧では、先の図には書いてなかったんですけども、ザイフェルタイトという安定層が生成することが報告されています。はい、次 5.3、二成分系状態図ですね。次に、二成分系 C イコール2の場合の状態図を見ていきましょう。二成分系の自由度は F イコール4引く P となります。大気圧下というように、圧力を固定すれば自由度が1つ減り、F イコール3引く P となります。層の数は最低1つであることから、独立変数を2つ取ることができます。このため、二成分系状態図、バイナリーフェーズダイアグラムでは、横軸に濃度、縦軸に温度をとって平面上にプロットした状態図が一般的です。横軸の濃度はパーセントで表示されることが多く、特に記載がない場合は重量パーセント、質量パーセント表記でありますが、これ厳密には違うんですけどね、重量パーセントあるいは質量パーセント表記でありますが、最近は、計算状態図の進展に伴ってモルパーセント表記あるいはモル分率表記の状態図が増える傾向にあります。金属材料の場合では、チタンアルミ系のように、元素を成分とすることが多く、二原型状態図と呼ばれることが多いですが、セラミックス材料の場合は、アルミナシリカ系のように、化合物を成分とする状態図が一般的です。で、化合物を成分とする状態図であっても、金属材料と同様に二元形状態図を呼ぶことも多いですが、まあこれ慣用表現ですからね、多いですが、アルミニウム、シリコン、酸素の三元素が関与しており、多少紛らわしいので、偽二元形状態図、シュードバイナリーフェーズダイアグラムのように、偽シュード
旧接頭語をつけることが望ましいと言えます。以下では、二成分系の代表的な状態図である、前立雇用型、協商反応型、報奨反応型の実例を見ていきたいと思います。はい、5.3.1 ですね。前立雇用型。前立雇用型、オールプロポーショナルソリッドソリューションタイプは、2つの成分が液相、固相の両方で任意の割合で完全に溶解し合うタイプの状態です。図の 5.3 に示す、ニッケルオクサイド、マグネシウムオクサイド状態図が例として挙げられることが多いですね。これ、ニッケル O と MgO の、二元形の状態です。偽二元形ですね。成分形の状態です。NiO と MgO はどちらも岩塩構造を持ち、互いに雇用し合うことが可能です。例えば A 点、マグネシア 40mol%、2600度の有液を平衡状態を保ちながらゆっくりと冷却すると、B 線で液相線に交差します。B 点で液相線に交差します。B 点から水平線を引くと C 点で固相線と交差し、この C 点の組成は MgO が約 65% です。B 層では液相の中に固相の核となる粒子、65%MgO、35% ニッケル O が形成されつつあります。というような状態になっています。この時生成する固相のことを初小をプライマリークリスタルというふうに呼びます。これですね。B から水平に線を引いて、固相線と交わるところ。これですね。で、こっちは、これですね。さらに、B 点から平行状態を保ちながらゆっくりと冷却すると、次第に固相の量が増えていきます。2300度では E 点に達し、ここでも水平線を引くと、液相線で D 点と、固相線で F 点と交わります。ここですね。下げていくと D 点と F 点で交わります。この時の液相の組成は D 点で示される MgO 約 26% であり、mol% であり、固相の組成は F 点で示される MgO 約 52mol% となります。また、液相と固相の量の比は、液相対固相イコール EF 対 DE となり、固相がやや多くなっていることがわかります。ここで水平線上の D 点と F 点の量の比が EF 対 DE となる関係を、テコの法則、またはテコの原理、レイバールールと呼びます。セラミックスの状態図では、室温付近が書かれないことが多く、例えば1000度以上のみが書かれていることも多いです。この理由は、ある温度以下では変化がないということではなく、平行に達しない、すなわち準平行状態であるので、正確に描くことができないためです。別の例を見てみたいと思います。図 5.4 に示すアルミナ・クロミア系の二成分系状態図は、2000度以上の高温域では、ニッケル O、MgO のような、K のような前立雇用型であるが、約1300度以下では、固相が2層に層分離、フェーズセパレーションする様子が描かれています。これですね。1300度以上で以下では、固相が、2つになる様子が描かれていると。で、この上の部分は、前立雇用体の部分ですね。アルミナとクロミアはどちらもコランダム構造、4小の 4.5 点14個を持つが、光子乗数がある程度異なるため、低温側では互いに溶けきれなくなるからで、からこういうことが起こります。なお、約1300度以下の赤線で描かれている境界線は、熱力学的な計算によって決定されたものです。高融点の酸化物では、
1000度以下では熱平衡状態に達することが次第に難しくなり、高温液で層分離していない固有体が低温液でも純安定状態として存在することから、二層分離領域はもっと狭いものになります。このような場合、純安定状態の層境界を点線や破線で表すことが多いです。ということで、純安定層の、領域をこういうふうに点線で描くことが多いということになります。はい。例題 5.1 って言いましょう。図 5.3 に示した、ニッケル O、MgO、二成分系状態図において、H 点での液層及び個層のそれぞれの組成と比率はどの程度であると考えられるか。ここで GH と HI の長さの比は、GH 対 HI イコール 39.6 対 61 とすると。で、図を見ながら、液層組成は G 点より 17mol%、MgO、個層組成は I 点より 40mol%、MgO であると。で、また、液層及び個層の比率は、テコの法則より、液層対個層イコール61対、39。これ逆転してますよね、これね。モル比というふうになります。で、ちょっと検証してみると、H 点の MgO 組成を求めてみましょう。液層、個層を合わせて 1mol であるとすると、全 MgO イコール、液層中 MgO 足す個層中 MgO イコール 0.61×0.17 足す 0.39×0.40 イコール 0.26mol となります。状態図で H 点が MgO の約 26mol% 組成にプロットされていることとよく一致しています。ということで状態図結構うまくできてます。はい。次、5.3.2、協調反応型ですね。協調反応型、ユーテクティックリアクションタイプは、温度 TC において、液層から2つの個層が析出する協調反応、液層 L かが個層 α と個層 β になる。というようなものが起こるタイプの状態です。図 5.5 に示す、MgO、CaO、二成分系状態図は、この協調反応型に分類されます。で、B 点では液層、個層 α、個層 β の3層が共存するため、層率から凝縮系の自由度は0となります。これですね。ここ B 点ですね。で、MgO があって、CaO があって、横軸に CaO のモルパーセントをプロットしてあるというような図になります。で、凝縮系、まあ、圧力一定ということですね。の、自由度は F イコール C 足す1引く B ということで、2足す1引く3は0と。で、すなわち、MgO、CaO、二成分系では、B 点は温度2374度、組成 59mol%、CaO の協調点、ユーテクティックポイントとなります。で、また、図 5.5 の緑線で示した水平線は、協調反応線と呼ばれ、この時の温度 TE を協調温度、ユーテクティックテンプラチャーと呼びます。この線ですね。これが、2374度が、ユーテクティックテンプラチャーということになります。MgO、CaO、二成分系では、状態図の単成分、エンドメンバーは、MgO 固有体、個層 α、および CaO 固有体、個層 β であり、純粋な MgO、および純粋な CaO ではありませんが、他の二成分系では、個層 α や β の領域が非常に小さく、純物質が単成分になる場合も多いです。固有体を形成しない場合は、領域ではなく縦線のみで個層が示されることになるため、これらの層はしばしばラインコンパウンドというふうに呼ばれます。はい、次、5.3.3、包照反応型ですね。包照反応型、ペリテクティックリアクションタイプは、温度 TP において液層と個層 α から
個相ベータが析出する法相反応、XOL 足す個相アルファが、個相ベータになると、が起こるタイプの状態です。図 5.6 に示す MNOFEO 二成分系状態図は、この法相反応型に分類されます。これですね。で、B 点では、X 層、個層、アルファ、個層、ベータの3層が共存するため、層率から凝縮系の自由度は0となります。これですね。これ B 点ですね。で、B 点は、方焦点、ペリテクティックポイントであると。で、また、図 5.6 の緑色で示した水平線は、方焦反応線と呼ばれ、この時の温度 TP を、方焦温度、ペリテクティックテンプラチャーと呼びます。B 点では、液相 C 点組成と、個相 α、A 点組成が反応し、個相 α を包むように、ここはポイントですね。個相ベータ、ベータ点組成が積すると。で、これが法相と呼ばれるゆえんです。共相反応や法相反応では、冷却により液相から個相が積出しますが、冷却により個相から別の個相が積出する場合は、共積反応、ユーテクトイドリアクションや法積反応、ペリテクトイドリアクションと呼ばれることもあります。でこれらも普遍系反応に分類されます。ちょっとね、次の図も一見ややこしい図ですけど、MgO とアルミナの系ですね。で 5.3.4、中間生成物を含む状態図。ここまで見てきた前立雇用型、共相反応型、法相反応型は、さまざまな状態図の基本となるものであり、これらを組み合わせることで、多くの二成分系状態図を理解できるようになります。ここでは、中間生成物を含む MgO、Al2O3、アルミナ系を見てみましょう。図 5.7 に示す、マグネシアアルミナ二成分系状態図では、中間化合物として MgAl2O4、スピネルが広い雇用範囲で生成します。中間範囲にスピネルが広く生成していることがわかります。図の左半分は MgO 雇用体と MgAl2O4 雇用体の共相反応型になっています。また、図の右側のアルミナ付近では、法相反応型と見られる状態変化が観察されます。単成分であるアルミナは、ほとんど雇用範囲を持たず、ラインコンパウンドです。このように一見複雑な状態図であっても、適宜分解し、層率も合わせて検討することで理解を含めることができるようになります。はい、いよいよ酸性分系ですね。5.4、酸性分系状態図。5.4.1、酸性分系状態図の立体表記と等温断面図。次に酸性分系 C イコール3の場合の状態図を見ていきましょう。酸性分系の自由度は F イコール 5-P であり、圧力を固定すれば自由度が1つ減り、F イコール 4-P となります。層の数は最低1つであり、独立変数を3つ取ることができます。すなわち、3次元空間上に立体的に状態図を表記することができます。成分 A、成分 B、成分 C があるとすれば、3つの成分のうち2つの成分の濃度が独立変数となり、もう1つの独立変数は温度となります。で、図 5.8 に立体表記した酸性分系状態図の一例を示します。この状態図から A、B、B、C、C、A の各二成分系はそれぞれ共相反応型であり、酸性分での共相反応がさらに低い温度で生じるといったことを読み取ることができます。しかし、この図からより詳細な情報を読み取ることは難しいため、実用性に乏しいことがわかるでしょう。こういうやつですね。見た目で、あ、
この、ここは狭小反応型だなとかっていうのがわかるんですけども、例えばこの温度が何度であるかっていうのは、この図からだけではちょっとわかりにくいですよね。そこで圧力だけではなく温度も固定しています。圧力と温度を固定すれば、自由度は F-3-P となり、F=3-P となり、層の数が最低1つであることから、独立変数は2つとなります。すなわち、図 5.8 のような3次元表記した状態図を、温度軸に垂直な断面で切り出して正三角形で表記すると、3成分のうち2成分の濃度が独立変数となる状態図を得ることができます。このように表記した図 5.9 のような状態図のことを、等温断面図、アイソサーマルセクションと言います。図 5.9 中、P 点の組成、モルパーセントが 60A、10B、30C というふうになります。こういう感じですね。ある温度でスパッと断面を作ってあげると、いいということになります。で、P 点の組成っていうのが、ちょうど、こう見方して少しだけ難しいの気がするんですけど、こう A があって、ここは100ですよね。100の線、90の線、80の線、70の線、60の線。ということで、A は 60%。で、C は、こうなってるんで、30%。で、B は、こうなってるんで、10% 入ってますよ、ということが分かるようになります。はい、例題 5.2 です。図 5.9 に示した ABC 三成分系等温断面図において、R 点および Q 点の組成はそれぞれいくらとなるでしょうか。で、R 点と Q 点ですね。で、R 点、ここ A のこの平行な線をこう区切っていってあげると、ちょうど50の線になるので、A は 50mol%。こういうふうにして解いていくと、50A40B10C、で、Q が 10A20B70C ということになります。で、等温断面図は読み慣れるまで少し時間がかかりますが、テコの原理、5.3.1 項参照も成り立つため、三成分系を理解するのに非常に役に立つツールです。三成分系等温断面図の読み方が概ね理解できたところで、実際の等温断面図を見ていこうと思います。図 5.10 は 1400K に及び 1550K におけるアルミナマグネシアチタニア系三成分系等温断面図です。で、図中の赤線の直線は層境界です。で、放射状に引かれた緑色の直線は層境界ではなく2層の平行状態を表していることに注意する必要があります。これらの図から、1番、1400K ではスピネル型 MGAL204SPA と別のスピネル型 MG2TIO4、アルミナをわずかに含む SPB が互いに部分的な雇用体を形成するが前立雇用体ではないことがわかります。 SPA と SPB をつなぐ直線が雇用体を示す黒い実線から2層平行を示す赤線に途中で切り替わっていることに注意が必要です。ちょっとなかなかわかりにくいですね、こう書いてあっても。2番、1400K ではアルミナとチタニアの間に中間化合物は平行状態では存在しないが、1550度では AL2TIO5 という偽ブルッカイト型の化合物が生成することがわかります。ね、アルミナとチタニアの間で、ここに、こういうような線が引かれてますよね。ね、アルミ AL2TIO5 と MGTI205 が前立雇用体を形成すること、黒い実線でつながっていることといった
さまざまな情報を読み取ることができるようになります。ということで、これパッと見ではね、なかなかわからないんですけども、一つ一つ丁寧に見てあげるとどうなっているかというのが分かってきます。で、特に温度を違うやつが比べてあると、あ、この層は、この温度では分解するんだなとかっていうこともなんとなく分かってくるようになります。はい、例題 5.3 です。1550K および 1697K におけるアルミナマグネシアチタニア酸性分系等温断面図を比較し、どのような変化が生じているかを簡単に説明せよ。出典はまあこれ図5の10と同一です。1550K、1697K。これとこれはそんなに見た目に大きな変化は、ないように見えますが、このあたり微妙に違いますよね。回答例。1550K では部分的な固有体を形成していた MgAl2O4 スピネル A と Mg2TiO4 SpB スピネル B が1697度では前立固有体を形成するようになります。で、この変化に伴い 1550K ではスピネル A とスピネル B とマグネシアの酸素共存領域が存在するが、 1697K ではスピネル固有体、スピネル SS とマグネシアの2層が共存するようになります。同様に1550度ではスピネル A とスピネル B と MgTiO3、イルムナイトの酸素共存領域が存在するが、1697K ではこの酸素共存領域が存在しないというようなことがわかります。で、このマークはね、こっちではあるのに、こっちではないよっていうので、まあ、なんとなくわかりますよね。はい、5.4.2 です。エキストーメン投影図。図 5.8 のような、立体酸性分系状態図を真上から眺め、液層が現れる温度を透温線としてプロットしたものが、エキストーメン投影図、リキッドフェーズプロジェクション、リキダスサーフェスであり、酸性分系状態図の一種として広く利用されています。で、図 5.11 は、カルシア、アルミナ、シリカ酸性分系の液層面投影図です。この図の中央付近に注目すると、酸性分が固有体としてではなく、主要成分として含まれる、アノーサイト及び、ゲーレンダイトという2種類の化合物が存在すること、が分かり、それぞれ融点が、1500から1600度の間にあることが、一目見て分かるようになります。で、セラミックスの焼結を行う場合は、焼結除剤を添加して融点を下げる工夫が行われており、液層面投影図はこのような多成分系セラミックスの焼結挙動を理解する上でも非常に有用です。本章では組成軸がモルパーセントの状態図を主に取り上げるようにしていますが、図 5.11 のように組成軸が質量パーセント、あるいは重量パーセントで表示されている状態図も数多く存在します。モルパーセントと質量パーセントの換算は品質であるため、すぐに計算できるように名指し写真でおきましょう。こういうやつですね。軸がモルじゃなくてマスパーセントになっていることに、注意ですね。で、ちょうど等高線みたいな感じですかね。で、ここには、ゲーレンダイトでしたっけ。まあ、そういうのが出てくると。いうことがわかります。はい、例題 5.4 です。図 5.11 において C1A6 と表記されているカルシア6アルミナ、CaAl12O19 という組成式を持つ化合物はヒボナイトという鉱物名でも知られており、セメントや耐火物の分野では CA6 と表記されることが多いです。カルシア6アルミナの中のアルミナ組成をモルパーセントおよび質量パーセント表記を用いて、それぞれ有効数字3桁で求めてください。ただし、カルシウム、アルミニウム、酸素の原子量はそれぞれ 40.08、
26.98、16.00 とします。で、解答例ですが、カルシアアルミナ、1対6モル比より、アルミナ組成モルパーセントは、7分の6かける100ということで 85.7% になります。で、また、カルシアとアルミナの式量、モル質量は、56.08 および 101.96 であることから、アルミナ組成質量パーセントは、101.96×6、割ることの、括弧の 56.06+101.96×6、括弧括弧と、かける100ということで 91.6% になります。で、念のためですが、CA6 は一般にカルシア6アルミナを指し、CaO6 アルミニウムを 1.5 ではないことに注意しましょう。はい、5.5 です。エリンガム図。ここまで温度、圧力、組成を独立変数とする様々な状態図を学んできました。水やシリカなどで取り上げた一成分系状態図、図 5.1、図 5.2 以外では、圧力一定下での個層及び液層、凝縮系に着目してきたが、実際のセラミックスプロセスでは、温度と焼結雰囲気、特に酸素分圧に応じて、物質に様々な酸化還元反応が生じます。特に、繊維金属酸化物では、焼結雰囲気によって陽イオンの価数変動が生じやすくなります。図 5.12 は、エリンガム図、エリンガムダイアグラムと呼ばれており、酸化物の標準生成微物エネルギー、デルタ G 丸を温度に対してプロットした図です。様々な酸化物間の比較を行うため、縦軸は酸素分子1モルあたりのあたりが示されています。ここ要注意ですね。酸素分子1モルあたりのあたり。この図のユニークな点は、図の周囲に PO2、酸素分圧、アトム単位などの補助軸が設けられていることです。また、図の左側には0ケルビン、-273.15 度での縦軸があり、O 点、H 点、C 点が置かれています。こういう図ですね、エリンガム図。縦軸には O 点、H 点、C 点などが置かれています。例えば、エリンガム図の上部の 4Fe3O4+O2 イコール、6Fe2O3 という反応に着目すると、1200度では、この反応のデルタ G は約 -70kJ/mol と読み取ることができます。ちょうどこの線ですね。この線で、読み取ってあげることができます。0ケルビン軸上の O 点から 4Fe3O4+O2 イコール 6FFE2O3 線の1200度での交点 A に直線を引き、外装すると補助軸 PO2 と 1×10 の -30 アトム付近で交差します。この値が1200度において Fe3O4 と Fe2O3 が共存する平衡酸素分圧となります。これよりも酸素分圧が高いと酸化が進み、酸素分圧が低いと還元が進行します。ただし、あくまでも平衡についての情報であり、反応速度についての情報までは得られないことを覚えておきましょう。で、また、この酸素分圧を与える COCO2 混合ガス中の COCO 比を求めるには、C 点から A 点に直線を外装して、補助軸 COCO2 との交点の値を読むと、同様に H2O ガス、混合ガスを利用する場合は、H 点から A 点に直線を外装して、補助軸 H2O との交点の値を読む場合よりということになります。で、エリンガム図では、上部にある反応ほど酸化物が還元されやすく、歴史的に単体の銅を得るのに比べて、単体の鉄を得るのが技術的に難しかったことなどが想像できて面白いと思います。
で、例題の 5.5。これもよく出ますね。品質です。ニッケル、ニッケル王平行の1200度での酸素分圧はどの程度になるか。図 5.12 のエリンガム図から酸素分圧の概略値を求めようということで、回答例では、0ケルビン上の軸上の O 点から2ニッケル足す O2 イコール2ニッケル O 線の1200度での交点に直線を引き、外装すると、補助軸 PO2 と 1×10 のマイナス8乗アトム付近で交差すると。で、このことから、平行状態での酸素分圧は 1×10 のマイナス8乗アトム程度であることがわかります。はい。というわけで、5章は結構盛りだくさんでしたので、演習問題も、いろいろ作ってます。これぜひ、自分で解いてみてください。テキストを読めば、答えられるように作っています。はい。これで87ページまで来ましたね。今日はこれで終わりたいと思います。お疲れ様でした。